妖精みんなに元気をお届けする、せーの、クワガタキッズです。呪文を教えるからみんなも一緒に寝てみてください。ヤグリーンピースハッピーを表せキュー。今からメンバーの自己紹介をします。はい、クワガタキッズレッド担当チームのリーダーマリーです。赤は情熱で、悪を倒す正義の色、マリーの呪文で一緒に悪をやっつけてね。ルークスマリーズオプリンミー、わー、鈴鹿のような赤い翼で今を呼べるパワーをお届けします。マリーと見てください。応援よろしくお願いします。マリー、クワガタキッズピクタと小学5年生みんなの妹サインです。メンバーは小さなお節ですが、皆さんの大きな愛で育ててください。今から幸せになれる呪文をお届けします。メロメロリンギアートリズキュン、サインでください。応援よろしくお願いします。サイリー、皆さんこんにちは。クワガタキッズ黄色担当シャイダーのメンバーのエリーです。いつもはひくむちゃんだけど、みんなに元気を届けるために頑張ります。黄色は太陽のように元気になる色。今からみんなが元気になれる呪文をお届けします。マジカルシャインカーペリアン、今日は精一杯楽しみましょう。エリーちゃんでください。応援よろしくお願いします。エリー、皆さんこんにちは。クワガタキッズオレンジ担当のリリーです。オレンジは希望と成功に導く色。暖かいオレンジの光で世界が希望に満たされますように。オレンジカルサイトでエスペロー、心の中の不安が消える暖かい光をお届けします。リリーって呼んでください。応援よろしくお願いします。リリー、はい、クワガタキッズ水色担当東京クロームメンバーのちーちゃんです。水色は澄んだ空の色、清らかな水の色、は赤子でモンドブリガード、世界をきれいにお掃除しちゃうぞ。ちーちゃんって呼んでください。応援よろしくお願いします。ちーちゃん、はい、クワガタキッズ研修生のサニーです。晴れ空のように皆さんに明るい笑顔を届けられるように頑張ります。ふぶーシャンスアクサングラム、初遠征頑張ります。サニーって言ってください。応援よろしくお願いします。サニー、はい、クワガタキッズ研修生のナナッチです。ダンスはちょっぴり苦手だけど歌が好きなので、皆さんにナナッチの歌声を届けられるように頑張ります。ジェリフィーユーテーカンゾーネ、ステージはまだ緊張するけど、皆さんにハッピーを届けられるようにレッスン頑張ります。ナナッチって呼んでください。応援よろしくお願いします。ナナッチー、ダナナッチちょっぴりおてんば、ラビリンリーダーのユリです。今一番頑張っていることはバイオリンです。本が2冊目に行きました。イエーイ、難しいけど練習頑張ります。ユリって呼んでください。Thank you.
いますください。